よ、私の詩を聞き、私の口の言葉を耳を傾けよ。私は口を開いて信玄を、古からの言い伝えを告げよう。私たちが聞いて悟ったこと、先祖が私たちに語り伝えたことを、子孫に隠さず、後の世代に語り継ごう。主への賛美、主の力を、主が成し遂げられた驚くべき御業を、主がお願いしますので、歌詞の皆さんを交わしてください。天のお父様、梅雨も明け、暑い日が続く日ですけれども、私たち一人一人がまもなでこの場に集い、あなたを礼拝し、賛美できる思いを感謝します。これから暑い日が続くと思いますけれども、どうぞ一人一人の経過を待ってください。また、信仰をも守ることができますように、一人一人を強めてください。また、ここに相当するものがあるのは、そのものを道を守り、足を洗ってください。これから今の一つ一つのプログラムをどうかあなたにお願いします。一つ一つを祝福してください。最初にあたり、イエス・キリストの名に願いをお伝えします。それではお立ちいただきまして、今月の賛美をいたします。新生賛美歌407番と、続いて311番になります。
ご一緒にします。主の祈り、恵みにまします。我々の父よ、願わくは皆をあがめさせない。御国を来たせない。御心の恵みになるごとく、地にもさせない。我々の日常の糧を今日も与えたまえ。我らに罪を犯す者も我々にすることなく、我々の罪を許したまえ。我らを試みに合わせず、悪より救い出したまえ。国と力と栄とは限りなく何時のものがない。アーメン。主題聖句です。目を覚ましていきなさい。信仰に基づいてしっかり立ちなさい。大きく強く生きなさい。何事も愛を持って行いなさい。コリント信徒への手紙16章13節から14節。情報です。主の声を聞こう。お伝えください。それでは報告の時をお伝えします。週報ですね、最終ページをご覧ください。1月6日土曜日になりますが、午後5時から教会です。ご覧ください。次週8月7日、初日は礼拝の中で主の晩餐式、礼拝後聖歌隊練習と音楽委員会の予定です。今年のバーベキューは8月28日の予定です。昨年行ったモグ先生のミニコンサートを行いますので、スケジュールに超えて楽しみにお待ちください。今年の東ブロック秋の集いは栗ヶ沢教会を会場に神に向かって歌えというテーマで9月22日木曜日ですけれども祝日に行います。詳細はですね、こちらの方の掲示板に掲載されていますので見てください。私たちの教会はそこで視野をつけた賛美を披露しようということになりました。そのための練習を礼拝後引き続き行います。この日に出席したい方、またこの賛美を覚えたい方は礼拝後すぐにピアノ前にご参集ください。外来の風香る歌で賛美歌21の57番を練習します。その後、合同賛美の時も歌ってみる予定です。他何か連絡報告がございますでしょうか。よろしいでしょうか。それではロゴマス入れたいと思います。10分の1を捧げ物をしたいと思います。会社のお祈りを古い兄弟にお願いします。「
私が悩む時もという、これ口語の言葉ですけど、とても分かりやすいと思うので、心を歌ってみてください。私が悩む時に力を与え、溢れる恵みを主は満たしてくれる。デイバイデイ。あとで英語の前に説、私が悩む時。「
プログラム上はですね、世界大の賛美なんですけど、今日は特別にですね、宣伝の賛美があります。中高科と青年のグループの特別賛美を今日はします。この2人が、ラターニャと西川が一緒に日本語で歌ってくれますので、楽しんで聴いてみてください。時々ギターの練習してますから、その披露を兼ねて。日本語で歌いたいということで、日本語美しみ深きをローマ字当てをして歌ってもらったんですけど、とても上手なんです。ぜひみんなに聞かせたらみんなきっと驚くんじゃないかということを英語で言ってみました。僕も40年ぐらい前に英語をきっちり頭に入れたんですけど、出てこないの全然。で、彼女たちは日本語が全然入ってないんだから出ようがないらしいんですけどそういう状態でやってみたいと思います。日本語で2回慈しみ深く歌って3回目に英語で歌います。慈しみ深き友なるイエスは罪とが憂いを取り去りたもここがの嘆きをつつまず述べて小学校で中学校で英語を教えるが EM っていうスタンディティーチャー、今夏休みなんですね。なんかちょっと退屈してるんですから探してあげてください。それでは続いて姿にいる賛美をします。「
本庁聖書の箇所は、新約聖書マルコへの文章7章1節から8節になります。主夜による書書をかなりお願いします。H さんの方だ。A さんと続いてですね、神のことと題してお知らせをしますメッセージであります。マルコによる文書7章1節から8節。パリサイ派の人々と数人の律法学者たちがエルサレムから来てイエスのもとに集まった。そしてイエスの弟子たちの中に汚れた手、つまり洗わない手で食事をする者がいるのを見た。パリサイ派の人々をはじめユダヤ人は皆昔の人の言い伝えを固く守って念入りに手を洗ってからでないと食事をせず、また市場から帰った時には身を清めてからでないと食事をしない。その他杯、鉢、銅の器や寝台を洗うことなど昔から受け継いで固く守っていることがたくさんある。そこでパリサイ派の人々と律法学者たちが尋ねた。なぜあなたの弟子たちは昔の人の言い伝えに従って歩まず、汚れた手で食事をするのですか。イエスは言われた。イザヤはあなたたちのような偽善者のことを見事に予言したものだ。彼はこう書いている。この民は口先では私を敬うが、その心は私から遠く離れている。人間の戒めを教えとして教え、虚しく私を崇めいている。あなたたちは神の掟を捨てて人間の言い伝えを固く守っている。最近いろんな出来事が来ますけど、特に先週の相模原にある障害者の施設での殺傷事件、19人が亡くなったという負傷者多数というのはとても心が痛みます。創世記の1章31節に、神はお作りになったすべてのものをご覧になった。見よ、それは極めて良かったとあるように、人間は一人一人違いを持って生まれてきていますけれども、皆が同じ神に作られた人間として命を与えていただいているんだということを改めて覚えていきたいと思ったことです。私たちがこの世で生きていく上でいろいろな約束事があります。私たちのこの日本の言えば一番大元は日本国憲法ですね。良くも悪くもこれ全ての法律の元になっています。その憲法を解釈を変えてしまおうという法律ができて、去年また大きな問題になりました。その憲法とともに民法とか刑法とか商法とかいろんないくつかの法律があって、その法律のもとに私たちは生活をしているわけです。それだけじゃなくて、法律にはない、書かれていないいろんな
私たちの周りにはそういうルールがあって、それを守って生きていかないと社会の一員として認められないということがあるんですね。社会におけるルールの中には、ちょっと考えても不合理だと思われるものもあるけれども、私たちは大体それを我慢して、しょうがないやと思って生きていることが多いわけですね。で、そのようないろんな日本のルール、社会とか地域とかのいろんなルールに従って生きてきた私たちが聖書とそれからイエス様の生き方に出会って、日本のいろんなルールとぶつかることがありますね。これまでの社会と摩擦が起きることがあります。それをどのように乗り越えていくかというのは、私たち問題に遭うたびにいろいろ考えていくわけですけれども、皆さんもいろんな経験をされたんじゃないかと思うんですね。今日の聖書はそのことをイエス様はどう言っておられるかっていうのが、さっき読んでいただいた聖書のところ語っていることなんです。ここで問題になってたのは手を洗うことだったんですね。パリサイ派の人や律法学者たちがエルサレムから来て、わざわざやってきてって書いてありましたね。パリサイ派の人々と数人の律法学者たちがエルサレムから来てイエスのもとに集まったんですね。ユダヤ教の本部から派遣されたんでしょうかね、これわざわざ。イエス様はガリラヤ湖周辺っていうユダヤの北の方で大体主に活動しています。カファルナムという町を中心に活動しておられましたから、そこへわざわざ南のユダヤ地方からエルサレムからやってきたんですね。で、そのイエス様とその弟子たちがイエスの弟子たちの中に汚れた手、つまり洗わない手で食事をするのがいるのを見たんですね。洗わない手で食事をするのを見た。多分弟子たちみんなじゃなくて、一部にちょっとズボラなのがいたんでしょうかね。私だったらそうしちゃったかもしれないと思う人いるかもしれないです。そういうみんなはどうだったんでしょう。イエス様はどうだったか分かんないけどね。イエス様は実際だったら守ってたかもしれないけど、でもこれはどうしてもしなきゃいけないこととはイエス様は思ってなかったんですね。守りたければ習慣として守ってもいいし、必要がないと思って忘れてしまったらそれはそれでいいと考えていたところなんです。でもエルサレムから訪ねてきた人たちにとってはとんでもないことだった。彼らは特に意地悪をしようと思ったんじゃないかもしれません。ただ困っちゃったんですね。イエスという人はだんだん有名になってきたけれども、宗教家であるとダメの一人だと思ってたんです。そのイエスという人の弟子が決められたルールに従わない、そのことがどうしても理解できなかったんですね。でも本当に彼らがイエス様の語られること、しておられることをよく見ていたら、それを知れば知るほどもうこのままで許せない、我慢できない、そう思ったんじゃないでしょうかね。何とかしなきゃもうこの世の中がひっくり返ってしまう、そういうふうに思ったんじゃないでしょうか。というのはこのパリサイ派の人たちに気軽に従ってほしいという要求と、イエス様のただ神様が求める通りに生きていきなさいということはやっぱり対立せざるを得なかったんですね。
皆さんは子供の時にご飯の前に手を洗いなさいって言われました？今でもちゃんと洗いますかって言われてこの食事の用意する時は手を洗ってから言うんです。まあ習慣として身についてるんですよね、手を洗うっていうのは。もうこの話は2000年も前の話ですから、衛生状態なんか今よりずっと悪かった、水道もちゃんとなかったし、だからそんな時代だから手を洗うということは衛生上ちゃんとしなきゃいけないんだというわけではないんですよね、これは。なぜ手を洗わなきゃいけないかというと、立法に忠実に生きようとした人たちは手を洗うことがとても大事だったんです。でそのためにはちゃんと家のそれぞれの家に大きな甕が用意してあったんですね。ヨハネによる福音書の最初の方にイエス様が最初の奇跡をされたってとこありますよね。カナという町で水をブドウ酒に変えたって、あそこに大きな甕が6つも置いてあったっていうんですよね。一つに何十リッターも入るような大きな甕が置いてあった。それはやっぱり手を洗ったりいろんなものを清めるために準備していたんですね。そういう水がいろんな人のうちにそれぞれ置いてあったようです。だからユダヤ人というのは清いものと汚れたものをはっきり区別しなければいけないと言われていたんです。これだから清いというのは衛生上きれいに清いというんじゃなくて儀式的なことなんですね。ある人が神様に近づくためには清い人じゃないと近づけない、汚れた人は近づいちゃいけない、下手に近づいたらこれなんか罰が思ってたんですね。ということは汚れに触れてはいけないから、病気の人や障害を持った人とか子供を産んでまだすぐの女性とかは1年間、それから違法人も汚れていたから、そういう人たちは汚れている。でそういう人たちと接触した人もやっぱり汚れているんで、そういう汚れている人は水で体を清めなきゃいけない。食事の時も何を食べている、何を食べてはいけないという区別がよくあって、コシェルというんですけども、そういう食べてもいいものだけを作っているレストランもイスラエルにはあるらしいんですね。この規定にあった食材だけを売る店もあったようです。でもいくら注意しても世の中で生きている限り汚れた人に接触したり出会ったりすることはあるわけですから、そういう人は帰ってきたらきれいに水洗わなきゃいけないんですね。そこの説明がこの3節からあるんです。パリサイの人々をはじめユダヤ人は皆昔の人の言い伝えを固く守って念入りに、手を洗ってからではないと食事をせず、それだけじゃなくてまた市場から帰った時には身を清めて、身を清めてからでないと食事をしない。その他杯、鉢、銅の器や寝台を洗うことなど昔から受け継いで固く守っていることがたくさんある。そんなことがたくさんあったらしいんですね。でこれもともとどこから来たかというと、イスラエルの人たちの一番元はもちろん10回ですね。10回の戒めを大事にしていました。でそれだけではなくて、この旧約聖書の最初の5つ、創世記、出エジプト記、レビ記、民数記、そして申命記、この最初の5つをトーラと言ってたんですね。トーラ。そしてそこに書かれていることを守ることが大事だったんです。これ原理原則でいいわけです。ところが実際書かれている、例えば安息日
を大切にしなさいというと、安息日に何をしたら大切にしているのか、何をしたら働くことになっているのかという細かい規定がなんかこう解釈上必要になってきた。それでイエス様が生まれるもう400、500年ぐらい前から立法の専門家というのが出てきて、このトーラ最初の5章をモーセ5章と言われているのを解釈して、いろんな細かい規定を作り始めたんですね。何が正しいことなのか、何が清くないのかという細かい規定をつけました。しかもそれは書いたものじゃなくて口伝えで言ったんです。言い伝えってここに書いてありますよね。昔の人に言い伝えで言ったから覚えなきゃいけないんです。それをね、これ九伝律法と言いますけども、神の教え10回から離れて深い規定をしかも口伝えで覚えている。だからそれをしっかり覚えてる人たちは偉い人になるわけです。律法学者とかファリサイ派の人たちで、その細かい規則によって生活が縛られていて、本当に自由がなくなっていたんですね。この手洗いの規定というのも書いてあるわけではなくて、習慣として体で手順を覚えていかなきゃならないんです。これを行わないと神の前に清くないと見られるので、不幸なことに出会ったりする。それはちゃんと清い体で神の前に行かなかったからだ、そんなことを言われていたようなんですね。だから身を清めていくというのは手を洗うことだけではなくて、さっきやったね、体も洗うし、杯、銅の器、寝台まで洗わなきゃいけない。これ大変ですね。そういうことまで決めて細かい規定が、しかも言い伝えでできていたようですね。その手洗いの規定に基づいてエルサレムから来た人たちはイエス様に尋ねます。なぜあなたの弟子たちは昔の人の言い伝えに従って歩みますの？汚れた手で食事をするんですか？このファリサイの人や律法学者にとって、この習慣を守ること、そのことが信仰であって礼拝をすることだったんですね。礼拝というのはこういう習慣を、儀式を守ること、そうすることが神を喜ばせることで考えていたんです。でも聖書の教えがもともと持っていたのは、神様と人格的な交わりをして神様の愛を求め、それを体験して感謝の祈りを捧げる、そういうやり取りのこと。でもそういうことはどっかに飛んでいってしまって、形だけで守っていけばいいということになってたんですね。さあ、それに対してイエス様はどういう答えをされたでしょうか。あなたの弟子たちは昔の人の言い伝えに従って歩まず、汚れた手で食事をどうしてするんですかと聞かれて、イエス様は直接の回答はしてないんです。どうしてこうだということをしておられない。イエス様は言われた。イザヤは、預言者イザヤは、あなたたちのような偽善者という偽善者のことを見事に預言したものだ。彼はこう書いている。この民は口先では私を敬うが、その心は私から遠く離れている。これは律法学者やファリサイ派の人たちにとって我慢ができない言葉だったんじゃないでしょうか。偽善者とまで言っておられるんですね。神のために良い行いをしようとしていて、実はそれは自分の利益のためにしているんだ。そんな人を偽善者と聖書が言うんですね。この答えで律法学者やファリサイの人たちは自分たちで作った規則によって神の言葉を無視してるんだ。
おっしゃるわけです。あなたたちは神の掟を捨てて、この神の掟というのは10回やりをモーセ5章に書いてあるところですね。それを捨てて人間の言い伝えを固く守っている。それから派生したいろんな細かい規定を守ることが礼拝だ、神を喜ばせるんだと思っている。それは間違いなんだということをイエスのことをおっしゃっているわけです。自分たちの作ったルールを守ることを大事にしているパリサイの人たちは神との本当の交わりを第一に考えていないんじゃないか、そこを指摘されたわけです。これはパリサイの人たちにとっては我慢のできないパンチだったでしょうね。イエス様がこのイザヤの言葉を通して問題にしておられるのは、一つは彼らが神への信仰、心から神を信じているかどうかというのを問題にしないで、形を行っているかどうかで信仰があるかどうかを決めようとしていることです。これを確かに極めるというのは難しいかもしれませんね。私たちが何かをしようとすると、どうしてもそれには形が、形式があります。私たちの礼拝でもそうです。神を賛美するのにどう賛美したらいいか、じゃあみんないろんな人が作った賛美歌を一緒に歌ったらいい。そうすると神を賛美するのがしやすくなります。心が一つになって賛美できる。今日もたくさん賛美歌を歌いましたけれども、祈りも一人一人が祈るのもいいけども、イエス様が教えてくださった主の祈りを今日も祈りましたね。主の祈りを祈ると、祈るべきことがその中にいっぱい詰まってるから、本当に十分な祈りになる。いい祈りなんだ。だけども、ともすればそれが形式的に形だけになってしまって、心からの祈りになっていない時がある。先月の神田長生さんの礼拝についての研修の時に、主の祈りがなんか流れるように形だけになってしまっていますねっていう指摘をされましたね。礼拝のプログラム今行っているので、一つ一つ心を込めて行っていきたいと思うんですね。私たちは皆さんにどうぞ礼拝に出てください。それから聖書を読みましょう、祈りましょう、献金もしましょうと進めるんですけども、それも形だけではなくて心のこもった礼拝だ、心のこもった祈り、心のこもった聖書、心からの献金になってほしいな、そういうことを思うんですね。日本の社会のいろいろなルールと、私たちがキリスト者として生きるときにぶつかるいろんな問題について、これはぶつかって問題一つ一つについて皆さんと一緒に具体的に考えていきたいと思います。それからイエス様がここで問題にしておられることのもう一つは、人間の言い伝えを固く守っていた、ここですね。人間の戒めを教えとして教え、虚しく私をあめておっしゃっている。聖書の言葉から離れて、いくつもの戒めを偉い律法学者たちが議論して作った昔の人の言い伝えをはびこらせてしまっている。それは神の求めておられることと違うんだと言ってるんですね。誠の信仰は立法の専門家が作り出した議論ではなくて、解釈ではなくて、神の声をただ聞くこと、それを受け入れることから始まるんだ、生まれてくるんだということをイエス様もおっしゃっているんです。これは聖書のことを私たちがどう聞いていけばいいのかということとつながっていきます。先週
牧師たちが集まって学習会を2、3ヶ月に1回持ってるんですけど、その時に理解しにくい聖書の箇所があるわけですね。それをどう語ったらいいかということが話題になりました。いろんな人がいろんな思いを語り合ってるんですけども、私は聖書の語る言葉をできるだけ分かりやすくお話をしたいと祈りながら準備をするんですけども、分からないことは分からないままで無理にこじつけないで分からないままでお話をすることもあると思うんですね。その時は皆さんがお一人お一人よく読み取って、そして理解してくださるといいなと思います。で、分からないことを私にまた聞いてください。ここ分かりませんから。そしたら私はまたそこを準備していきたいと思うんですね。そういうふうに皆さんとご一緒に聖書を読んでいきたいなと思います。聖書を読んで話をするための準備の時は、私にとってとても貴重な時間です。嬉しい時でもあります。分からない時、苦しい時でもありますけど、どうか私の宣教の準備のためにもお祈りください。で、先日は田波さんが語ってくださいましたけど、どうぞ皆さんの中でも語りたいということをお持ちの方はどうぞ言ってきてください。メッセージを語ってくださって結構です。それではお祈りをいたします。しばらく祈りの時とします。どうぞ心を神様に向けて、神様に対してお祈りください。神様、今日もマルコによる福音書からあなたの御言葉を読むことができて、ご一緒にあなたが思っておられることを聞くことができてありがとうございます。あなたに招かれてこうして礼拝をしております。どうかこの礼拝が形だけのものではなくて、心からあなたを信じ、心から賛美をし、心から祈り、あなたの御心を伺う場となりますようにお祈りをいたします。私たちの心の中に聖霊を送ってくださって、私たちの語ること、なすことを心にかなったものとしてください。そしてそれを私たちの周りの人たちと分かち合うことができますように、一人一人を用いてくださるようにお祈りをいたします。この祈りを私たちの主イエス・キリストの皆を通して御前にお捧げいたします。アーメン。それでは歌っていただきまして賛美をしたいと思います。新生賛美が次という一番になります。神の力
なりなさい。励まし合いなさい。思いを一つにしなさい。平和を保ちなさい。そうすれば愛と平和の神があなた方と共にいてくださいます。主イエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の親しい交わりがあなた方一同と共にありますように。アーメン。アーメン。以上にしまして、以上のお願い